インディアナ州にある踏切で立ち往生しているトレーラー。次の瞬間、列車が真横からトレーラーに突っ込み、荷台の部分から大きな炎が上がります。地元の消防によりますと、トレーラーには大量のでんぷんの粉が積まれていて、可燃性の粉が空気中に高い濃度で浮遊しているところに引火して爆発する粉塵爆発を起こしたとみられています。火はすぐに消し止められ、幸い怪我人はいなかったということです。